金沢大学地域創造学類3年の武藤めぐと申します。よろしくお願いいたします。本日はボランティアの継続参加者が見た2022年大会というテーマで発表させていただきます。本報告のポイントは3つです。1つ目は直近連続参加者に注目して分析すること。2つ目は直近連続参加者の特徴と期待を明らかにすること。3つ目は大会優先出場枠の効果を探ることです。ボランティアの、ボランティア調査の標本数は4816で、その回収数は 31.5% でした。まずは回答者全体の特徴です。性別で見ると男女の比率はほぼ同じとなっています。集団属性で見ると職場組織の参加が 33.3% と最も多い割合を示します。また13の参加回数で見ると初回参加者が 54% と最も多い割合を示しています。今回は参加回数の中でも複数回ボランティアに参加する直近連続参加者について分析していきたいと思います。連続参加することで、何回連続参加することでそのボランティアの傾向であったり行動の仕方であったりが変わってくるのかということに注目しました。まず直近連続参加者は重複がないように抽出しました。例えば直近3回連続であれば2020年のオンライン大会を除いて2019年大会、2021年大会、2022年大会の3回連続でボランティアに参加した参加者のことを指します。この表示を見ていただくと直近7回連続、つまり全部の大会に参加したボランティアが112人と最も多いことが分かります。こちらは年代別に直近連続参加者の特徴を示しています。上から直近連続回数が多い順に並んでいるのですが、6回7回の参加者を見ると50代から70代の割合が多く、3回から5回を見ると10代から40代が多いことが分かります。また70代の参加者というのは直近連続回数が増えるごとにその割合も増加していきます。またこのグラフ全体を見たときに6回7回の棒グラフはほぼ似た傾向が見て取れるのではないかと思います。こちらは参加立場から連続参加者の特徴を見た図です。スポーツ協会、競技団体の参加者、競技団体の項目では直近7回連続が最も多く、仲間グループや個人という項目でも7回連続が多いです。職場組織で参加はどの回数でも多い割合を示しています。ここで、緑色と赤色の7回連続、5回連続の差が大きく現れているのではないかと、考察しました。続いて、直近連続参加者の期待の変化です。直近7回連続、緑のところに注目すると大会の運営を支援すること、金沢マラソンを盛り上げることで高い値を示しています。このことから金沢マラソンの運営と盛り上げへの期待が高いことが分かります。直近3回連続、青色を見ると自分の経験を広げること、金沢マラソンを盛り上げること、大会の運営を支援することで高い期待を示しています。これらの項目は直近連続回数が少ない割には高い割合を示しています。また連続参加者について分析した2019年度の報告において連続参加者の期待が高まることが分かっていたのですが、2022年大会でも期待値自体はちょっと下がってしまったのですが、引き続き連続回数の多い人ほど期待値が高いということは分かります。続いて直近6回7回連続参加者の期待と満足を比較した図です。期待が満足を上回った点はマラソンを盛り上げること、大会の運営を支援すること、金沢市の発展に寄与すること、マラソンを応援する市民との交流でした。
これらはボランティアの参加理由が金沢市のため地域発展のため金沢マラソンを、成功させようという気持ちだったと考えられます。またこの傾向はコロナ前の大会と同じとなっています。満足が期待を上回った点はランナーとの交流と支援、ボランティア参加者との交流で、これらは参加回数が多くても想定以上に満足が期待を上回っていることが分かります。では連続回数が比較的少ない3回4回連続参加者の、期待と満足はどのように変化するのでしょうか。6回7回参加者と同じくランナーとの交流支援、ボランティア参加者との交流という点では、満足が期待を上回りました。で一方6回7回と違って自分の経験を広げることという点で期待が上回っていました。とまた、期待と満足が同じだった点としては金沢マラソンを盛り上げることという項目が挙げられます。こちらは連続参加者の次回大会の参加意向の図です。直近7回6回連続参加者は次回大会も8割がボランティアとして参加したいと回答しています。5回参加者からはボランティア希望が6割に減少します。連続3回参加者を見るとランナー希望が3割に増加し参加したくないという割合はゼロを取りました。この結果を見ると6回7回参加者のグラフにはほぼ差がなく同じ集団、つまり常連ボランティアと呼ばれるのではないかと考えました。またここで直近連続3回4回5回連続参加者にはこのオレンジで示すランナーという項目が現れることに着目し、参加動機から見たボランティアの期待をこちらの図で示しました。青の棒は大会優先出場枠参加者、赤がマラソンが好きという参加者、緑が職場、学校などからの要請で参加した参加者を指します。これを見ると大会優先出場枠参加者は金沢マラソンを盛り上げること、自分の経験を広げること、ボランティア参加者との交流、自分の知識や能力を生かすことで高い値を示します。ランナー経験ボランティアはマラソンボランティアへの参加意欲が高く、ランナーもボランティアも経験したことがある参加者がボランティア全体の質の向上につながるのではないかと考察します。大会優先出場枠の導入により、走るボランティアが参加する金沢マラソンの新しい形ができるのではないかと考えています。本報告の総括です。2019年大会の報告と同様に連続参加者がボランティアの参加期待を高めています。しかしまだ連続3回から5回では傾向が安定しておらず、6回以上の参加者が常連ボランティアと呼べる貴重な存在だと言えます。また大会優先出場枠がランナーボランティアを増加させたことによりランナー視点でボランティアの質を向上させていくことができます。また本研究では連続参加者に着目して分析しましたがボランティアの半数は初回連続参加者であるということから引き続き、働きかけが必要となってきます。2023年大会に向けてボランティア間の経験と情報共有を高めようという目標を掲げました。これは初回参加者、ボランティアの経験者、ランナーとボランティア両方経験している人などさまざまな人の間で情報を共有していくことによってさらにボランティアの期待や満足につながるのではないかと考えています。ご清聴ありがとうございました。